はい、バットレトロゲームチャンネルです。今日はですね、あのスイッチ版のね、桃鉄やっていきたいと思います。まだね、タイトル出てないですけど、とうとうね、まあこれ1年前くらいに買ってたんですけど、全然やってなかったっていうね。システムファイルロードした。ちょっとさっきね、ちょっと画面立ち上げたんで、なんかその際にシステムデータ、セーブしてたのかもしれないです。はい、桃太郎伝説、昭和、平成、令和も、まあいいや。昭和、平成、令和も桃鉄っていうね。じゃあ一人で桃鉄やりますかね。で、3年決戦やりましょう。はい、3年決戦、選手名登録、釣ります。本当はね、4人でやりたかったんだけど、ね、人間1人コンピューターさん、まあ、選べないらしいんで、対戦するこの6人から選んでいます。佐久間哲司、2人目もこれでいいよね。はい、名前、じゃあ名前はね、名前はね、じゃあグッド社長でいけますか。グッドにしといて、でこっちはこうし、こうしておいて、あったこれにしといて、で最後にこうしておけば仲良く桃鉄ができるっていうね。はい、ほんとね、グッド社長もコンピューターにして、グッド社長もコンピューターにして、自分、バットを人間一人にして、あとコンピューター、マリオ社長、グッド社長、メロン社長、コンピューターにしたかったんですけど、ダメでした。まあまあいいでしょう。これでいいでしょう。もういいです。どのゲームデータにセーブしますか。あ、ちょっと待ってくださいね。中止します。戻れんのこれ。あー、俺が赤くなってるな。メロン社長って確か、京急が好きだから、メロン社長が2番目になればいいんだ。あー、メロン社長が2番目になってくれないとダメなんですね。メロン社長2番目になってほしい。ああ、ならない。どうやってもマリオさんが、マリオ社長、もう一回シャッフルじゃん。ああ、やっぱマリオ社長すごいね。多分2番目だと赤い電車になっちゃうよね。赤い機関車になっちゃうと思うんだよな。でもどうやってもあれだね。じゃあいいか。うん、これでいいです。メロン社長、ケーキを好きだから赤くした方がいいんじゃない？赤い車両にした方がいいかなって思って。まあ、グッドチャンネルではないんですけどね。グッドという名前でね、遊ばしていただこうかなと思います。で、僕はまあ、陣内智則ルールでやります。ブロックカードとかね、カード売り場で買わないっていう。
進行形のカードとか買ってもいいんだけど、そういうブロックカードとかお守りカードとかそういうのは買わない。手に入れたいんだったらあのカードの駅で手に自分の力で手に入れるよと、そういう感じでね、陣内智則ルールでね、僕だけやっていきます。1億円くれんだ。さあ次はどう。金沢ですね。ロッテにね、金沢っていうキャッチャーいましたけど。さあマリオ社長、さあグッドゲームチャンネル、グッドチャンネルのアンチ代表ですね。頑張ってください。まあこのゲームでもねアンチ活動してくれればいいですけど。あでもそしたらでも俺最下位だ。グッド社長最下位になっちゃう。9個おまかり、まかりのあの右の やつ、マリンスタジアム、マリンスタジアムっていうかあの QVC マリンフィール、もう八王子ですよ。何か買えるの。おいいっすね。あじゃあ買ってあげましょう。はいいいです、 OK。 さあメロン社長、メロン社長ね、京急好きだからね、京急赤い電車にしたかったね。ちなみに僕も京急はまあ好きですけど、まあすごい好きかっていうとね、そんなんつうかすごいマニアックなほど京急知らないけど、去年かなあの夏もんで全部行きましたよ、あの京急のやつ。長いよね、浅草から三崎口まで行きましたけど。わマイナスか、うちにしろマイナスっていうね。まあでも最初のマイナス駅って大したあれなんです。あ結構引かれんね。メロン社長行きますね。さあマリオ社長、やっぱねマリオ社長やっぱ一番じゃないとね気が済まないみたいな。もう何でも俺の動画が一番だってね言ってましたから、ツイッターで言ってましたから。またマイナスか、なんだこりゃ。あーマイナスだね、マイナスばっかりだ。いいやじゃあ。おおすごいすごい、3億もカード売り場もあってね。おメロン社長早いね、やっぱケーキ好きなだけあって飛ばすね。さあマリオ社長、おおさすが、さすがアイコンが東急なだけありますね。東急全然知らないんだよね、乗ったことあるけどね。あグッド社長さん、俺に貧乏神が付くか、参ったねこれ。まあいいんですけど、どうせ最下位になる。すごいねマリオ社長、よっぽどグッド社長嫌いなんだ。だってねマリオさんが、マリオ社長がゴールすることによってグッド社長に貧乏神をねつけることができたんですから。あら参ったなこれ。いただきますか、何なのかね。あ望みカード、おお望みカードもらえた。でも500万ぐらい引かれるんです。あ、5200万か。ああ、ここでぶっ飛びちゃうのか。ああ、全然離れていきましたね。ああ、結構みんな買ってますね。物件買ってますけど。じゃあ、全体マップ。
これでどこにいるの？あの青いやつ、マリオ社長。虫メガネ。あれ、どこになかった？どっかにいたよね。あ、こんなとこにいるのか、この人。じゃあ、ちますか。じゃあ、のぞみカード使って、で、いけるかな、使って、はい。マリオ社長に近づけるかな。マリオ社長に近づけばいいんだよね。はい。あ、じゃあ、あれだけ買おうか。いや、これだけ買います。あ、でもやっぱあれか。あ、何？おお、いいじゃん、松山行ったんだ。やっぱグッド社長の方が大人だから、あれだから、ちゃんとマリオさんを、マリオさんに花を持たせる。なら、どうしましょう。どっちに向けないの、小松。じゃあこれだけ買っておくよ。もう知らない、よくわかんない。おお、特急終了カードいいじゃない。ああ、いいね。マリオ社長強いね、やっぱり。天才的です。やっぱツイッターでね、俺の動画は最高だって言ってるぐらいです。なんでグッドの、グッド社長の方が動画が、再生回数が上なんだとかなんだかって、なんかツイッターで言ってた。結構買いますね。やっぱマリオ社長強いな。もう10億円突破したダビングカードいいね。これ最下位か、実は。何回か使うと、まあこれでいいやもん。3、4、2。ああ、そういうこと？うん。いや、もう最下位。あ、最下位になった。金が、ああ、どの物件売りますか？全部売らないとダメじゃん。これ。売りたい物件を選んで。ああ、いいよ。なんでも。売れない。自動、うん、自動で売ってください。380万、最下位だ、本当に。結構マイナス益きついね、きつかったのに。これ急行収容カード使っても意味なさそうな気がする。ぶっ飛びカード、おお、俺最下位になる。お、いい方向いったじゃん。おー、いいね。どうにも。グッド社長に、おい。マリオ社長すごいな。マイナスばっかりじゃん、俺。でも買えないもんね。買えないんだよ。
カエルカードはね、イエローカード、あー黄色のカード、特製霊カードもあるね。特製霊もらっとくか。まあいいでしょこれで。モテツのやり方がいまいち分かってないんであれですけど、まあスゴロクですよね。あ、そう。ああぐるぐる回ってか。あそういうあれ、もうすごいね、マリオ社長に、マリオ社長接待ゲームになってるっけこれ。いいのかな。あ畑は売れないんだよね。畑は売られないって書いてるけど、ラーメン屋だもん。あこれぐるぐる回ってあれか。みんな早いな、すごくね。2人してアンチ活動してるそれ。すげえな。まあ俺が弱すぎるだけなんだ。まあグッド社長が最下位になればこの二方も満足でしょう。俺弱すぎるんだ、俺が弱すぎる。さあマリオ社長どこ行くの。ワイワシか。すごい、やっぱり桃鉄でもアンチ活動 してきますね。16マスか。健康診断かさっき買ってもよかったのかな。あは久しぶりのプラス。いやでも金ないな。何三大史跡、鷹城、宮城じゃないの。ご褒美なし、あ厳しいですね。あいけんじゃない。あもう6マス。まあすごいからねマリオ社長、もうグッド社長に対するの。今そうでもないけど、なんかツイッターでね、すごい書いてましたから、ね、あ、これで9出ればいいんでしょ。あ、6 1、2、3、4、5。パトカード、パトカードってよくわかんない。あー、これあれだ、キングボンビーなんじゃないの。そろそろ右ボンビーになりましたね。最後の最後でこれ1年目終わりますよね。800枚、特急収容カードか。ああいいですね。前橋やっぱ強いね。メロン電鉄すごいな。またマリオ、あ、マリオ社長だ。え、どこ行くの。島根。ああ、島根ですか。3月。結構不思議。みんな強いよな。どうしましょう。58マスか。ぶっ飛び使ってもいいよね。実はみんなぶっ飛びカードでもいいけどね。じゃあちょっと遊んでみましょうか。東北の方行ったりして、あーなんか全然違う方行った。
まあすごい最悪でもはないけど、追いつかれちゃうの、これ。あ、決算です。最下位です。さあ、1位は。どうじゃ、ああ、やっぱマリオ社長すごいですね。はい、ありがとうございます。純子さん、おお。もうこれ、マリオ社長、接待ゲームですね。まあ、グッド社長最下位だったら気が済むんじゃないですか、お二方。まあ、とりあえずここで切りたいと思います。ありがとうございました。